超ロコこと竹来が交際について声明を発表。それは何を意味するのか？恐怖へようこそ。ここでは、お気に入りのセレブの最新情報をお届けします。今日、エンターテインメント業界を揺るがす速報があります。超ロコこと竹来がついに交際について声明を発表しました。しかし、それは本当は何を意味するのでしょうか？詳細を見てみましょう。何ヶ月にもわたる憶測、数えきれないほどの噂、そして二人のスターの間の否定できない相性の後、超ロコこと竹来がついに発言しました。彼らの公式声明はそれぞれのスタジオを通じて発表され彼らの関係をめぐる高まる好奇心に対処しました。しかし、直接の確認や否定の代わりに彼らのメッセージはファンにさらに多くの疑問を残しました。それで彼らは正確に何を言ったのでしょうか？声明によると、超ロコこと竹来は両方ともファンからの愛とサポートに深く感謝しています。彼らは親しい友人関係と強い職業上の絆を認め、お互いを尊敬し、称賛し合っていると強調した。しかし彼らはまた、私生活よりも仕事に集中するよう人々に促した。しかし、ここで興味深いのは、声明の中で交際の噂を明確に否定した箇所がないことだ。代わりに彼らは、時が経てばわかることもある、と述べ、関係の状態を解釈の余地を残した。この一文だけでファンは熱狂し、多くは彼らが何かをほのめかしていると信じている。声明が発表されるとすぐに、ソーシャルメディアは反応で爆発した。#ZHAOLUSI ウーレイステートメント、#LUSI レイマイスタリー、#Just Say It Already などのハッシュタグが世界中でトレンドになり始めた。あるファンは、なぜこれが彼らが何かを間接的に確認しているように感じるの？と書き、別のファンは彼らが付き合っていなかったら、そういうだけではないだろうか？とコメントした。これは怪しすぎる。エンターテインメント業界も注目しており、多くの関係者は、この声明はファンを推測させるために慎重に作成されたと推測しています。超ロコことウーレイは確かに交際しているが、それを秘密にすることを選んだと考える人もいます。他の人は、これは今後のプロジェクトに関する話題を維持するための戦略的な動きである可能性があると考えています。火に油を注ぐように、声明が発表されるわずか1日前に、超ロココは幸せはいつも想像しいわけではない、という謎めいたメッセージを投稿し、ウーレイは待つ価値のあることもある、というキャプションをつけて夕日の写真を共有しました。これらは彼らの本当の関係の状態に関する微妙なヒントだったのでしょうか。ファンは確かにそう思います。何年もの間、超ロココとウーレイの否定できない相性は、交際の憶測につながりました。撮影現場での楽しいやりとりからイベントでの心温まる瞬間まで彼らの絆は常に単なる友情以上のものに見えました。そして今、この慎重に言葉を選んだ声明で彼らは自分たちのやり方でそれを確認しているようです。では、次は何でしょう？彼らは関係を公表するのでしょうか？それとも、謎めいたヒントでファンを推測させ続けるのでしょうか？確かなことが一つあります。この最新の展開は興奮をさらに高めただけです。あなたはどう思いますか？この声明は、超ロ氏と竹来が付き合っていることを証明するものでしょうか？それともただファンをからかっているだけでしょうか？下のコメント欄であなたの考えを教えてください。そして、お気に入りのスターの独占最新情報をさらに入手するには、いいね、共有、購読することを忘れないでください。セレブの最新ニュースをお楽しみに。また次回お会いしましょう。